はい、こんにちは。中学受験さくららチャンネルの滝谷直樹です。今日は復活、これだけで中学受験できます、中学受験算数基礎講座。今日はね、ニュートン算の3回目です。今日はね、牧場の、牛が草を食べていくっていうパターンのニュートン算です。まあね、いろんなね、野球場とか駅の改札とかのね、改札を開けるっていうパターンのニュートン算と、あともう一個ね、2つ目今日やる、あの牧草のね、草をどれぐらいで、牛が食べちゃうかってやつね、ちょっと、改札のやつよりもね、難しくなるんですよね。さあ、じゃあやってみましょうね。この中学受験さくららチャンネルは、中学受験の全教科、全科目、全単元をいつでも、どこでも、何度でもコンセプトに作っているチャンネルです。いいなと思ったらチャンネル登録、高評価、メンバーシップもお願いします。では、早速やってみましょう。ニュートン算、牧場です。牧場で牛30頭を放すと30日で牧草を食べ尽くし、牛20頭を放すと15日で草を食べ尽くす。この牧場に牛を15頭を放すと何日で草を食べ尽くしますか。牧草は毎日一定の量生え、どの牛も毎日同じ量の牧草を食べる。さあ、もう一回確認しながらね、線分図にしていきます。さあ、牛30頭を放すと30日で牧草を食べ尽くしてしまう。牛20頭を放すと50日で草を食べ尽くしてしまう。では牛を15頭放していたら何日で草を食べ尽くしますか。ね、牧草は毎日生える、一定の量、どの牛も毎日同じ量食べると。で、まずね、ここ初めの草っていうのがあるわけですね。はじめに牧場全体が書いているはじめの草の量っていうのがあるわけですよ。これはいくつあるかわかんないんです。で、毎日毎日一定量草が入るわけです。で、1日に四角1草が生えるとしますね。1日に四角1草が生える。ね。そしたら、ね。30日で牧草がなくなったというわけです。どういうことかっていうと、まず今度牛30頭を放すと。牛30頭を放すとっていう時に、ね。牛が1日1頭。ね。1頭の牛が1日で丸1食べるとしますね。ね。たら30頭あったら1日に丸30食べるわけです。ね。1頭の牛が1日に丸1食べて、牛が30頭あったら1日に30食べます。さあ、1日に30食べてね。30日で食べ尽くしたわけですから、30×30 の丸900食べたんですよ。で、ゼロになった。だから、ここから、ここまで全部で900食べたんです。で、初めの草の量と、1日に四角1草が生えて、30日でなくなりましたから、新たに生えた草の量は四角30なんですよ。だから、初めの草の量を足す四角30を食べて、牛は 30×30 の丸900を食べて、草が全部なくなってしまったっていうことなんです。で、その次。今度こっちで線分図を作ります。牛が20頭を放すと50日で草を食べ尽くす。牛は減りましたから、もうちょっと長く持つわけです。さあ、これを下に書きます。はじめの草は一緒です。はじめの草は一緒です。そして、1日に、ね、これ20頭。だから、1日に20の草を食べるわけです。で、そして50日でなくなったわけですから、丸 20×50 日の1000。
食べたんだよね。ただなくなったわけです。で今度初めの草で毎日草は生えていますから、50日かかったわけですから、1日に四角1の草を50日かけて食べ尽くしたということは、50の草が新たに生えました。さあそしてこの初めの草と全部なくなるまで1000食べてます。さあこういう線分図を作ったら、今度比べます。初めの草の量というのは一緒です。そしてなくなるまでに生えた量、30と50で20違いますね。ね。四角20違います。さあそしてその四角20の違いはというと、900から1000を引いた100ですよね。丸100。つまり四角20が丸100と一緒なんです。そうだとすると四角1が出ますよね。四角の1は 100÷20 で5です。だから1日に丸5、つまり牛の5頭分の草が生えるわけです。でそして30日、これが丸5が30日ですから、ここは丸 5×30 の新たに150の草が生えて、で食い切っちゃったってことがあります。でここは150と分かれば初めの草が分かりますね。ね、1が丸5、そして、30が150だから、初めの草は750です。ここね、900-150ですよね。900-150、750が初めの草だと分かります。下でもやってみましょう。下でも初めの草750になります。さあ四角1が丸5と分かりましたから、50は250丸ですよね。ね、250丸で1000から250丸引くとやっぱり750丸でしょ。さあこれで初めの草が750丸で、1日にね丸5の草が生えるっていうことが分かったわけです。それを出せばあとはもうこっちのもんなんです。さあ何を聞いてるかっていうと、牧場に牛を15頭放すと何日で草を食べ尽くしますか、ね、さあ同じように初めの草は750です。もう分かるわけですね。初めの草、そして1日に丸5草が生えます。さあそして1日に丸5草が生えて、牛は15頭いるわけですから、1日に15食べるわけです。そうすると5増えて15食べますから10減るよね。1日に10ずつ草が減るわけです。そして全部で750あるわけですから、750割る1日に10ずつ減ってったら75日でなくなりますよね。だから、牛が15頭だったら75日で、草はなくなると、ね、ここでは初めの草を出さなきゃいけない。そして1日にどれだけの草を食べるかっていうのを出さなきゃいけないんだ。そのためには線分図なんだ、ね、繰り返し聞いてね。これね1回や2回でねパッとできる人は少ないですよ。何度も繰り返し、あどうやるんだったっけなっていう感じになるんですよ。何度も繰り返しやって本当に分かった時に解けるようになります。ニュートン算というのはそういう単元です。だから1回さらっと聞いて分かったと思ったんじゃ自分のものにならないんですよ。ちゃんと同じ問題でいいから線分図書いて、あなるほどなるほど、そうだったそうだったって言ってね。で、1日に食べる草の量はね、いや1日に入る草の量がどれだけなのか、そして初めの草の量はどうやって表すのか、あそうだったなって言って、最後ニュートン算になるわけです、ね、いいなと思ったらチャンネル登録高評価メンバーシップもお願いします。明日はもう一回ね、牧場関係、もう一問やりましょう。では今日はここまでにしましょう。